どうも、アイトです。今回は僕の好きな、世界のストリートアーティストベスト3を、紹介したいというふうに思います。日本の方はね、特に知ってるアーティストで言ったら、バンクシー、のみっていうね、方が大半だと思うんですけども、僕としてはね、そのバンクシー以外のアーティスト、世界にいっぱいいるんだってことをね、たくさんの人に知ってもらいたいし、それを知ることで、よりストリートアートに興味を持ってもらえるんじゃないかなと思って、こういう動画をね、今回撮っています。なので、あらかじめ言っておきますが、今回のランキングには、バンクシーの名前は入れておりません。なので、バンクシー以外の、すごいアーティストを、紹介したいというふうに思ってるんで、ぜひとも最後まで、見てほしいと思います。じゃあ、早速第3位から、紹介したいというふうに思います。第3位は、レバレットというアーティストです。レバレットはフランス人のアーティストなんですけども、年齢は、1988年生まれ34歳、僕の、1個上なんで結構若いんですけども、彼はもうヨーロッパでもちろんフランスではすでにだいぶ有名なアーティストでして、僕自身彼を最初に知ったっていうのが、2019年、ベルギーに行った時にたまたま彼の作品をギャラリーで見たんですけども、その時は立体作品で普通にかっこいいなっていう風に思う感じだったんですけど、後々ね、なんかいろんな SNS とかで、彼のことをこうチェックしてて、そこでストリートで実際どういう作品を作ってるのかっていうのを見た時に、これはめちゃくちゃかっこいいなっていうふうに改めて思って、そこから興味はね随分持ち出したんですけども、基本的にストリートアートっていうのは普通に自分の描きたい作品と、その描く場所っていうのはあんまりリンクしてないことが多いんですけど、彼の場合はまずその環境に合わせてで作品というかストーリーを構築していって、その上で作品を作り、その場で作品を表現する、結構その大変なことをやってるんですけども、環境と作品がもう一緒になって一つの作品になってるんで、とにかく見てて面白いし、ユーモアのセンスがもう飛び抜けてるなっていうふうに僕は思います。彼の作品がすごい写実的でリアルなんで、その場に急に人が現れてでおかしなことが起きているっていうふうに見えるんで、いわばトリックアートに近いぐらい、そういった感覚で彼の作品はなんか日常に溶け込んで見えるし、すごい面白いなっていうふうに思います。で、彼のスタイルっていうのは、ペーストって言われるスタイルなんですけども、作品をその場で描くんじゃなくて、あらかじめその作品を描いた紙っていうものを準備して、それをこう人型に切り抜いて、それをロールして現場に持ってって、それをこう糊で貼るっていう、それが彼のスタイルなんですけども、結構大変な労力を使って彼は作品作ってるんですけど、実際なんか彼のドキュメンタリーかなんか見た時に、その作品を準備する段階で、まずはその街に散策しに行って、でいろんな場所を見て、ここに何かあったら面白いな、ここにあれやったら面白いなっていうのを事前にチェックして、でいざここでやろうって決めた時に、そこのね長さとか、幅とかを事前に測って、でそれを持ち帰って実際そのサイズに合わせて作品を作る。でそれを紙に起こして準備して、また現場に行って実際そう貼って作品にするっていう、結構大変なことをやってて、で何よりも彼の面白いところは、そのストリートでは紙を貼って作品制作するんですけども、展示する時にはなんかその作品をまた違う形で表現してて、それもまたすごくクオリティが高くて、木を切り抜いて、人物とか物体を表現するんですけども、基本的に作品はなんかキャンバスに描く作品よりもこう切り抜いた立体物が結構多くて、でどれもすげえ発想だなっていう作品ばっかりなんで、これもぜひなんかね興味がある人は見てもらいたいんですけども、だから彼の作品のいい部分っていうのは、そのストリートアートっていうのはそもそもそうなんですけど、とにかく形にとらわれないっていう、キャンバスに絵を描くって別に決まってることでもないんで、人物だったら人物でもう切り抜いちゃうし、なんか箱だったらそれを切り抜いてなんかまた新しいものに作り変えたりとか、とにかく表現したいものによってもう媒体をいくらでも作り変えちゃうっていう、そういう能力がすごい高いなというふうに思いますし、あと彼の作品を見てると、いつも彼が日常で過ごしながら本当何の変哲もない日常の環境とかを見て、これが実は動物だったらとか、これが実はこういう風になってたら面白いな、こう毎回毎回作品に結びつけながら、生活して、とにかくその創造的に生きてるんだなっていうのを作品を見てすごい感じるんで、僕も年代もすごく近いですし、すごい刺激を受けて、だから彼のことを堂々のベスト3に入れたわけなんですけども、じゃあ次第2位のアーティストは、ジョン・ワンというアーティストです。ジョン・ワンは、だいぶベテランでね、結構伝説的なアーティストとして、有名なんですけども、
彼はもともとニューヨーク出身で、現在フランスにいるんですけども、年齢はもう58歳。結構ベテランのアーティストです。基本的に今の作品スタイルは抽象画をメインに描いてるんですけども、彼はもともとそのニューヨークにいた時に、本当街のシャッターとかにグラフィティをこう描きまくってた。だからグラフィティライターだったんですね、基本は。で、それをずっと長らく続けて、そのキャリア、ヒストリーがあって、結構名を馳せて、今ではこうフランスで抽象画をメインに作品を描いてると。で彼の生い立ちとか歴史って結構長く深いストーリーがあるんですけども、今回そこを割愛するんで、もしそこら辺興味あったら、多分ウィキペディアでジョン・ワンって調べたらいろいろ出ると思うんで、それをちょっと日本語訳して、調べてほしいなというふうに思うんですけども、僕自身だからじゃあジョン・ワンの何が好きなのかっていうところなんですが、何よりも僕はそのグラフィティっていうものをよく分かってない人間だったんで、ストリートアートをやってるんですけども、そんな自分がグラフィティってかっけえなって初めて思わせてくれたアーティストが、ジョン・ワンだった。そもそも僕自身ジョン・ワンを古くから知ってるわけじゃなくて、さっきのレバレットと同じぐらいのタイミングで、ヨーロッパで存在を知ったんですけども、正直僕自身が、さっき言ったようにグラフィティが詳しくなくて、タギングとかもあんま分かんないし、なんかこうメッセージ性が見えにくい作品が、ちょっと興味がなかったっていう部分が強かったんですけども、その中で彼の作品を見た時にグラフィティアーティストの作品でベースはグラフィティなんですけど、でもその抽象画としてのその美しさもあって、そのバランスがすごい絶妙で、初めてグラフィティを見てこうアート作品としてかっこいいなっていうふうに思ったっていうのが最初のきっかけなんですけども、もちろん彼はもう本当に多くの作品を残してて、それぞれに結構スタイルが違うんで、全部が全部いいっていうわけではないんですけども、自分がいいと思った彼の作品のスタイルを見たら、もうとにかく魅了されるぐらい僕はハマってしまって、見てしまうんですけども、あと彼がこう評価されている部分っていうのは、もちろん彼が長いキャリアの中で、いろんなヒストリーストーリーがあって、ここまでやってきたっていう、長い歴史が、付加価値として作品の評価につながっている部分も結構大きいと思ってるんで、単純に絵だけで評価されてないっていうのはもちろんあるんですけども、僕自身はそういったヒストリーですごいっていう部分で評価してるわけじゃなくて、自分がやっぱアーティストとして真似してみようって思った時に、絶対にジョン・ワンみたいに作品が作れなかったんですね。でそれが僕の中ではもうこれは神の領域だなっていう風に、そこでリスペクトに変わって、そこからファンになったっていう感じですね。だからとにかくジョン・ワンの本当に適当にね、なんかこうペイントをこうスプラッシュしてればいい感じになるんじゃないかなと思って、やってみては見るものの、全然うまい感じにならないというか、かっこよくならないんですよね、とにかく。だから自分の思い描いてるように、ジョン・ワンみたいにそのペイントの色合いだったりとか、こうスプラッシュの感じとか、全体的なバランスとか、全然こう思うようにならないし、どうやってもジョン・ワンっぽくならないっていう、それってすごい武器じゃないですか。適当に描いてるわけじゃなくて、彼の持ってる絶対的な感性とセンス、感性とセンスちょっと一緒かもしれないんですけども、とにかくもう天才なんですよ。真似ができないっていう。あと日本人の方でもしかしたらこのジョン・ワンの作品なんか見たことあんなって思ってる人いるかもしれないんですけども、実はね見たことあるはずなんですよ。なぜかっていうと、実はロックバンドのワンオクロックの「Eye of the Storm」っていうアルバムのジャケットのアートワークにも一回なってまして、多分それをね見たことあるっていう人は結構多いと思います。あれが実はねジョン・ワンの作品なんですけども、多分そのねボーカルのタカが気に入って依頼して多分アートワークをやるっていう風になったと思うんですけども、さすがタカのお目が高いというかナイスセンスでね、アーティストを選んだなっていう風に僕も思います。で現在ももちろんね58歳ですけど、ジョン・ワン現役でバリバリ作品を作っていて、ベースはフランスなんですけども、世界各国で展示やったりして、でたまには日本のね、僕がちょいちょい参加するようなデパートのアート展示とかでも作品がね出展されて、それは現物なんで、そうやって見れる機会はねたまに日本でもあるんで、もし興味があったらねぜひ現物をね見に行ってほしいなというふうに思います。とにかく自分には真似できないっていうリスペクトを込めて、第2位に選びました。そしてついに堂々の第1位なんですけども、アーティストは、ドルクです。ドルクっていうのは、ノルウェー出身のアーティストで、年齢は43歳
ベテランっちゃベテランなんですけども、堂々の1位に選ばれたにはそれ相応の理由がありまして、僕がね、もちろんバンクシーに影響を受けてストリートアートをやり始めてるんですけども、作品の表現方法とかスタイルに関して言えば圧倒的に僕は努力に影響を受けて作品を作ってると言っても過言じゃないぐらい、もうとにかく努力の作品を見まくって作品をどう表現しようかっていうのをこう研究しまくったっていう、そういう対象のアーティストとしてもう僕はもうとにかく影響を受けてるアーティストですね。日本でもちょくちょく壁画を残してるんで、もしかしたら彼の作品を見たことがあるっていう人も中にはいるかと思うんですけども、基本的に努力、バンクシーと同じようにステンシルを使うんで、パッと見絵の見え方がちょっとバンクシーと似てるんですけども、だから多分努力の絵を見てもバンクシーだなっていう風に思ったままの人も結構いて、だからそこで努力なんだっていう風に知らないまま作品を見てた人もいると思うんですけども、実は努力っていうねステンシルを使うアーティストもいるんですよ、バンクシーだけじゃなくて。でもちろんさっき言ったようにもう一番影響を受けたのが努力なんで、僕は作品の純粋なかっこよさとしては、努力の方がバンクシーより上だなというふうに思っています。で僕バンクシーに影響を受けた部分っていうのは作品というかその生き方というか、そのストリートアーティストとしての活動の仕方っていうのにすごい影響を受けてやり始めたんですけども、そこからやり始めてじゃあ作品をどう表現する、自分らしくどう作るってなった時に、やっぱバンクシーよりも努力の作品をひたすらこうロンドンにいる時代に、見てた記憶があります。だから今振り返って思うと自分の作品はもう本当にこれ以上言ったら努力の丸パクリになるんじゃないかぐらいもう影響を受けまくって、作品のその作り方とか、色味とか表現の仕方とか切り抜き方とか、今更ながらもうだいぶ努力をパクってましたね。パクってましたね。真似をしてたという。で彼の作品の数っていうのはそんなに多くはなくてですね、で活動の範囲も結構広くないというか、下手したらヨーロッパだけだし、もしかしたら北欧だけの可能性もあって、でネットで調べてもあんまり出てこないんで、結構情報は少ないんですけども、その割にはもう彼の作品っていうのはすでに、世界中でもう出回って、もう原画の値段は多分もう分かんないぐらい、すごい高い値段で、販売されてます。もう手に入んないのがもう普通ですね。で何よりも彼の作品のどういう部分がいいかっていうと、まず何よりもキャッチーな部分がすごいなっていうふうに思います。キャッチーっていうのはほぼ全員が興味を持っていいなって思う力がある、ポップって言われると思うんですけど、ポップだしキャッチーな部分もあり、すごいステンシルで表現してるからこそすごいシュールなこうなんかメッセージ性がありそうな意味深な部分もあって、そのバランス感覚がすごいもう自分の中では理想形というか完璧に近い作品を作れるという。でそういう意味で僕はそのバンクシーっぽさを消すよりかは努力っぽさを消すことにその後結構苦労したというか、やっぱり影響を受けすぎちゃってた部分が多いんで、その中で自分でこう漫画だったり、その日本人のアイデンティティっていうのを使おうっていうところに行き着いたんですけども、で努力のさらにすごいところで言うと、そうやってステンシルでポップな作品を散々作ってきたんですけども、今現在はもう全く違う作品を制作してます。でも今のやつはステンシルの面影ゼロのもう完全なこうなんていうのかな、前衛的な抽象画っていうのを作っていて、もう面影はもう皆無、本当に同じ努力が作ってるのかと思うぐらい違うんですけども、何よりもすごいのはやっぱこれもかっこいいんだっていうところがすげえなと思って、抽象画ってもちろん人それぞれで意見分かれると思うんですけども、僕自身はすごく好きな、作品を作ってます。もしかしたら努力が作ったっていうのが乗っかって見えてるのもある可能性はもちろん否定できないんですけども、それを除いても、センスの部分ではすごく好きでかっこいいなと思いますね。だからここまでスタイルを変えてもなお努力でいられるっていうのはやっぱ改めてさすがだなっていうふうに思います。であと今のスタイルを見てこう思ったのは、当時ステンシルの作品を見てると、何か意味ありげというか、メッセージが込められてるんだろうなっていうふうに思っちゃう見方をすると思うんですけども、もしかしたら当時からあの作品にはその意味なんてなかったんじゃないかなっていうふうに思いまして、今までの作品はステンシルで表現して意味ありげななんかこうモチーフを使ったり、そういうトリックを使って作品を作ってて、だからこそ今前衛の抽象画に思いっきりハンドルを切れるんじゃないかなっていうふうに思っていて、ステンシル時代に本当バンクシーの作品みたいにメッセージをちゃんと込めて伝えるっていう意味で作品を作ってたとしたら、今のその作品スタイルに切り替えるっていうのは脳みその構造を全部入れ替えるぐらい結構難しいことだって自分は思うんですよね。
僕自身はどうしてもその作品からメッセージを抜いては作れないし、メッセージがなきゃ作品が作れない人間なんで、完全に前衛的な抽象画ってなるとやっぱ努力みたいにはできないなと思ったんで、もしかしたら努力は多分スペイン史の時代からこう抽象的な部分っていうのは持ってて、メッセージっていうのはあるように見せて見た人が想像してくださいっていうような仕組みを作ってたんじゃないかなっていうふうに今振り返ると思います。これこそが努力らしさというか、そこが自分の中でバンクシーとは違う何か新しいかっこよさっていうのを努力から見出してすごい影響を受けたんじゃないかなっていうふうに今では思います。なんで自分の作品スタイルに最も影響を受けたということで、努力を堂々の第1位に選びました。今ここまでね3人に絞って発表したんですけども、正直結構無謀で、もちろんあのアーティストもこのアーティストもいるじゃんっていうふうに自分の中でも思ってて、多分このベスト3は結構嘘もあると思います。いや実はあれが1位でしょ2位でしょっていうのは結構あると思うんで、また次の機会にね、そういったアーティストもちょっと紹介できればっていうふうに思ってるんで、今回をきっかけに興味を持ったら、今発表した3人のアーティストをね、ちょっとぜひ皆さんも自分で調べてみて、そこからまたストリートアートの興味をね広げてもらえたらというふうに思います。それでは僕もねアーティストとしてまた作品制作に精進してまいりたいというふうに思います。それでは次回。